おっと。意識を直す。な、当たる。風の畳みかける。 一気に抜ければいい。あ、ガイドは私。
あいつの運に期待しよう。案内はできるか。はい。川沿いを下流に行けば村です。俺たちには任務がある。マコールまで行けるか。ごめんなさい、わかりません。そうか。だが一人で帰すわけにはいかない。一緒に来てもらおう。はい。ここからは俺も前に出る。隣で見せてもらうぞ。さて。さあ。この程度で行くぞ。魔法の泉だ。綺麗だな、うん、でも魔法エネルギーを使い続けたらこの泉はなくなっちゃうんだよね。誰だよそんなこと言ってるの。パパ、あと村長も言ってるよ。星は大きく、魔法は無限な。天然のマテリアだ。マテリアは魔法エネルギーが凝縮されたもの。自然の状態でここまでになるには一体どれほどの時間がかかることか。なあ、マテリアがあるとどうして魔法を使えるんだ。お前は本当にソルジャーなのか。マテリアの中には古代種の知識が封じ込められている。星の力を自在に操る知識、その知識が星と我々を結び魔法を呼び出すと言われている。魔法、不思議な力だな。不思議な力なんて非科学的な言い方は許さん。魔法なんて呼び方もダメだ。そう言って怒った男がいてな。誰？
科学部門の北条だ。偉大な科学者の仕事を引き継いだ凡人。劣等感の塊だ。さあ、行くぞ。動くなよ。先を急ごう。一瞬だ。
おお。腕ならしたな先を急ごう。
なんだ。下がれ。あっち。お前好みの展開だな。そうでもない。マテリアの守り手だ。盗む気なんてないだろ。説得してみろ。おっと、受けてみろ。しっかりガードしていかないと。さあ、
とは任せる。よくやった。おいおい待てよ、さっきから聞いてればよ、セフィロスは随分とご立派でいいやつに聞こえるじゃねえか。実際その通りだった。星の敵じゃねえか、悪の塊だろうが。もっと憎くて憎くて怒りが爆発しそうな話をくれよ。ああそうだな。ティファはここにいてくれ。そんな、私も中へ行く、見たい。一般人立ち入り禁止だ、今日は特にな。でも…お嬢さんを守ってやりな。じゃ。しっかり守ってね。ここは普通に稼働中だよな。地方の旧式マコールは定率運用に切り替えたはずだが、村の人たち稼働中だってこと知らないよな。死んだらしいやり方だ。そういうところ直した方がいい。プレジデントに言ってやれ。異常動作って何だと。マコールは本来都市開発部門の管轄だが、ここは科学部門に貸し出されている。すごく嫌な予感がする。ここで見たことは他言無用だ。分かってるよ。剣に祈るなら今のうちだ。やったな。なんだここ。ジェノバ。ジェノバって。
ポッドから漏れ続けるエアが異常動作の原因だ。クラウド、外のバルブを閉じてこい。了解。セフィロス、ここにあるのは人工マテリアの生成装置だ。だが北条はこの中に動物を入れ、魔法と共に凝縮した。それが新種のモンスターの正体だ。そして北条が装置に入れたのは動物だけではない。中を見ろ。意味じゃない。俺は人間なのか。そして俺たちは村へ戻った。でもセフィロスは部屋にこもってしまった。その夜はね、ソルジャーたちと食事会だって村長が楽しみにしてたの。それが中止になったからパパにぐちぐち言ってた。んなことよりセフィロスはその後どうした？夜のうちに宿から姿を消した。セフィロスが死んだ屋敷の方へ行ったぞ。声をかけたのに無視してな。プレイにも程がある。死んだ屋敷にこもってるらしい。魔航路から帰ってから様子がおかしいみたいだ。
魔法を吸いすぎたんじゃないか。よし、薬を届けに行くぞ。一番大きな建物で、魔鉱炉より古くからあるの。シンナカンパニーがまだ小さかった頃の研究施設だったんだって。その地代が村の重要な収入だったみたい。ここまで来たけど、どうする？屋敷の中、真っ黒だぞ。寝てるのかもしれないな。倒れてたらどうすんのよ。だが、英雄セフィロスはそんなヤワじゃないだろう。屋敷の中を見て回ったけど、セフィロスの姿はなかった。があったんだね。ああ、俺もあの時まで知らなかった。2000年前の地層から見つかった仮死状態の生物、その生物をガスト博士はジェノバと命名した。ムエギル、1977年7月7日ジェノバを古代種と確認。ムエギル、1977年9月13日ジェノバプロジェクト承認。その生物をジェノバと命名。ジェノバを古代種と確認。ジェノバプロジェクト承認。セフィロス、何してるんだ？一人にしてくれ。それからセフィロスは地下室にこもりきりになって、何かに取りつかれたみたいに資料を読んでいた。